病の時に読む言葉、大川隆法。解説、後書き。自宅や病院で病に苦しんでいる時に、ゆったりと繰り返して読める本が欲しい。そういうニーズを受けて本書は編まれた。病の時は、その日頃忘れていることを思い出す時でもある。そして自分がたくさんの幸せに取り囲まれていることに気づく時でもある。本書の言葉のインスピレーション元は、江戸川啓司令とヤムローゼという最高級天使、カッコ・セラフィムの一人である。また本書を書くに際して、幸福の科学の奇跡との出会いや、光り合う命などの心に寄り添うシリーズの音楽、カッコ CD を繰り返して聴いていたことをお知らせしておきたい。病気の回復に役立つ楽曲だと思う。2023年1月17日、幸福の科学グループ、創始者兼総裁、大川隆法。